鈴木区役所にほど近い渋沢地区、ログハウスやまんまる広場、竹林がある鴨池公園や鈴木中央公園、緑道笹舟の道などの豊かな自然に囲まれ、特に笹舟の道は秋の紅葉、冬景色、春の富士、梅雨の紫陽花、野鳥の飛来など四季折々の顔を見せてくれ、地域住民に憩いと安らぎを与えてくれています。これらの公園や緑道は公園愛護会の皆さんが清掃活動などを行い、美しく保たれています。また納涼盆踊り大会、敬老の集い、レクリエーション大会、どんど焼きなど年間を通じて活気あふれる様々なイベントも開催しています。